さあ、本日のイベントもこれで終了となりますんでね。イエイ。はい。はい。なんかね、もう超満員のお客さんでびっくりやな。ほんと。何や、隙間あらへんやん。ない。あれ、俺になんか、人に見えへんもん見えてる今。見えてる見えてる。後ろにたくさん見えてる見えてる見えてる。見えてる見えてる。お前なんか、マイクの位置おかしい。なんか見え張ってシークレットブーツ履いてたやつが靴脱いだら後みたいになってるけど大丈夫。中西君私のせい知ってるはずやねんけど。うん、嫌がらせやね。まあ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 中西君にしてもあれなんちゃう、こっそりいじったかったんちゃう。あ、なるほどなるほどね。君のことが嫌いなので。はい。中西君私のこと嫌い。当然やろ、なんか答えられへん質問すんなよな。せやな。はい、ブンジョビです。うわ、びっくりした俺、なんか右側にお前がおって左側おれへんから俺、ほんまになんか見えてんのかな。おんねんね、左側おるおる、はい、おる。ね、ブンジョビっていう名前なんでみんなの頭の中にもボンジョビがあると思うんですけども、ブンジョビという名前で今からボンジョビはしません。なんでかって言うたらボンジョビ好きなんですって言うたやつがおるから。言ってないですか。しれーと割りたいね俺、しれーとだってしれーと。で、この方、ブンジョビの T シャツ着てますけど、ブンジョビのメンバーでも何でもありません。はい、はい、店の人間です。ローズです。よろしくお願いします。みんな知ってるよね。知ってるよね。まあ、ローズと呼んでもいいし、ちびっこギャングと呼んでもいいし、うん、何でもいいです。その辺はミニマムとか、うん、なんかそういう。可愛いって言ってくれたらいいかな。うん、可愛いのそのなんやろ、こうカテゴリーがな大きいね。早行こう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 。で、彼女が、はい、どうしてもボンジョビの曲を私歌いたい。歌詞カード持ってるからコーラスとかで歌いたいってことって言ったら、いや一曲丸ごと歌いたい。昔腐りやがってこのアホが。言っちゃう前に歌詞カード持ってるから。歌詞カード歌詞カードもこれね、トレーシーというもう一人の相方に今日、頼んで書いてもらって、ぎっくり腰なんです。びっくりするよ俺、こんな歌詞カード今まで見たことない。ひらがなやねん。英語の曲歌うのにひらがなやねんやんか。で、普通は英語書いたって上にカタカナとかひらがな振ってんだったらわかんないけど、ひらがなしかない。これで、ね、リビオンプレイヤーを一曲歌い切るっていう。素晴らしい。聞いてて完璧や。素晴らしい。割と外人ですよ。イエーイ。では、ほんまに歌えるかどうか。あ、でも入るとこ入って言うてな。そうなんですよ。今日フルメンバーじゃないのでね、キーボードのトーコが、ちょっとあの人は音楽の先生なんですけども、生徒さんの発表会がかぶってしまいまして、どうしても、先生の方の仕事を優先しないといけないと。まあ俺なんか二の次三の次四の次五の次やから。当たり前や当たり前や。かばうな。ちょんちょんへの。いきなりジョン・レノンがなんか中国人みたいになったり、ちょんへの。はい、では一曲歌ってもらいましょう。よろしくでございます。
英語っぽかったでしょ。外人みたいやつ。そう。ほら、外人みたいやつ。そう。まんまやった。外人みたいやったよね。うん、外人、外人、外国じゃなくて外星、星、外の星の人。はい。ではこのままローズには引き継ぎ残ってもらってですね。バンバン一緒にビビちゃんとギャーギャー行ってほしいなと思う今日この頃でございますが、今日は何て言ってももうほぼミュージシャンしかいないような集まりなので、久しちゃん、こっち来てみそう、ちょっとちょっとこっち来てみそう。なのでそこに2人立って、はいはい、ゴールスのマイクの2人立つ、はい、今から結婚します。イエーイイエーイ、コングラチュレーションっていうのは嘘なんですが、2人にも久々さんも多分聞いたことぐらいはある曲なので、サビのところとかぐらいはわーっとなんかもうわからんかったら、あーとか言うとったらええな。なんとかなるだろ、うん、全然知ってる、あーとかいいのが打ってる。で、この曲、今日キーボードもいないんでね、で、この曲正直言って僕たちっていうのは、ブンジョビっていうバンド名でやらせてもらってますけども、なんやろ、スタジオを借りての練習とか、そういったことはほぼしません。全くって言ってぐらいしません。新しい曲を追加しても当日のスタジオの当日のこの来た会場のリハだけです。で、今日新しい曲をやります。多分崩れます。でもそれも生本番の良さ。で、僕自体も英語を何言ってるか分かりません。自分でも分かりません。はい、中卒なんで俺。はい、そんなこんなででも行ってみたいなと思います。ノリのいい曲のはずです。はい、みんな踊る準備できてる？あれ、ケンちゃんもなんかもう踊る準備ではないよね、それは。いくよ、バッドメディスン。
まだまだあるで、まだまだある。もう歌いたかったら勝手に上がってきていいからね。次はね、カイくんタイムなんです。カイ、カイチェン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 。皆さん元気？ザキも元気？次はカイちゃんにサビの部分一緒にね叫んでもらおうと思いまして、呼びつけてしまいました。演奏中に突然一人がおしっこに行ってしまいました。いつものいつものことなんです。いつものことなんです。もうみんなね、あの僕を筆頭にそれなりの年なので許してください。おしっこがしたいと思ったらもう我慢効かないんです。わかるでしょ、わかるでしょ。とっちゅう冬場なんか特に表で急に一歩進行パッと歩いた瞬間におしっこしたいと思う。そこの信号当たるまでも持てないんだよ。ほんまに50超えたら来るで一気に。どうすんのそういう時。とりあえず俺中央道の中央分離帯のところに隠れてやったことある。向こうは渡られへん。うんこちゃうわ、女ちゃうし、なんで座っておしっこすんだよ。誰かと。ではですね、みんなが知ってるこの歌わかります？中山きんに君の歌、あれ行きたいと思います。おいっす、お願いします。Song for the broken heart。
この上でいい。踊りしとったで、さっき。はい、踊りしとった。お前も何やったら上やが。ローズ。はい。いや、よろしく、よろしく。なんか違う集まったこと。今時中学生で、いやらしいことないやつ。お前、お前いつの時代かやん。ダンサー2人。さあ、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 さあ。私もあの、盆踊りは踊ってる。あんまり見え張るなって。では、ボンジョビ、最後の曲。ボンジョビの曲はって言うの。最後の曲。こいつ歌います。なんで龍の入れ墨こいつ歌います。虎の入れ墨Have a nice day! みんなものすごい
暑苦しいねん。俺歌っとって酸欠なりそうなんだ。誰がこんな一列に並べる。楽しい、めっちゃ楽しかった。っていうか俺酸欠なんだ。酸素薄っ、ここごめん、レスリーさん、ボンバイドア開けて。うわ、苦しい。楽しいな、今の全楽しいな、こういうのもええやろ、ええやろ。お父さんどうですか、いいでしょ。じゃあ、楽しい時間はあっという間でね、もうちょっとで終わるんですが、私のオリジナル曲をね、いい曲曲になるんで、こっからはちょっと2曲ほどね聴いてもらえたらなと思います。まず、東京のね、ミュージシャン、ギタリスト、レスリーさん、あれギブソンやったっけ、聴いてないな、聴いてないな、ギブソンにしとこうの、ギターのテスターであり、昔のバンドでバレリーナというね、グループがあります。そこのギターです、谷川志郎さん、ね、有名な方です、うん、ギターで、あのギブソンのテスターやんな、志郎さん、ちゃうかったっけ、志郎さん、ギブソンの、ギブソンちゃうかったっけ、ギブソンのマーチャルのテスターで、うん、ポスターにもなってますけどね、うん、谷川志郎さんという方に、僕はあの、なんていうのがいいのかな、あまり曲を作らないというか、歌詞で鼻歌なんですよ。で、それをレスリーさんやいろんな人が、あの、コードを開けて、で、話し合って調整して、で、それをいろんなミュージシャンの方がそこに、いろんな音を出し入ってくれるという中で、アレンジで、その谷川志郎さんと、まあ、知ってる方はたくさんいると思うんですけど、松川俊一郎というギターでしております。に、作ってもらいました、曲を。一曲いきたいと思います。今が変わる時です。笑っても瞳に刺さる、 She who
てはみんなが歌わないと終わらない曲ですね、これを言ったら大体のことが分かってくれる人たちだと思うんですけども、ララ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 ラ大声出してラララララララ、このフレーズをずっと、まあ僕の気が済むまでお願いします。朝までやるよ、ね、朝までやるよ、君一人集中したのか。みんな覚えましたか？練習しますよ、いきますよ。ワン、ツー、スリー、フォー。ララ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 ラ、分かっといてよ、yes. ではお願いします。I'm not afraid.
あと1曲だけ、ほんならほんなら言うたらな、もうちゃんと用意したのにな、アンコール。今度はもうみんな落ち着いて、落ち着いて聞いてください。最後、ボンジョビのオールウェイズで締めた。またドラムどっか行ってもだな。早いね。ちょっと早いね。おしっこのタイミング早すぎひんか。もうおむつ着用やな。でもね、ほんまに、今日はね、お客さんが少なかったけれども、めげず腐らず、素敵なイベントはやっていきたいと思いますので、皆さんもミュージシャンの皆さんはぜひぜひ遊んで、一緒に歌って、一緒に踊って、一緒に騒いで、なんなら一緒に自動販売機も壊しに行きましょう。最後なんかおかしいこと言った俺。かも、それはかん。最後おかしいこと言ったな。自動販売機は壊しちゃうからね。壊しちゃう。走ってる車のフロントガラス割りましょう。ダメ。ダメ。じゃあもうダメ。カップルで乗ってるやつよね。ダメ。カップルで乗っててもダメ。もうダメ。ダメ。カップルの彼女がまあまあ別品でもダメ。ダメ。あ、帰ってきた。それはいいよね。いいよね。さっきさん帰ってきた。おかえり。ブロンジャーであのあれね。そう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 。これ利尿作用あるよ。あるからね。あるある。まあ猫のやり先で、それよりも多分年のせいだと思うんで。俺もそうやからね。はい。では Always 静かな一曲聴いてください。喉カスカスやからえらいことになると思うけど。ではお願いします。Baby, it's not just you.
しなかったな。しなかったな。あ、じゃあ楽しかったな。よっしゃー。イエーイ。イエーイ。みんなが乗ってましたよ、みんな。みんな乗ってたな。息苦しい、息苦しい。酸欠。どうやって乗ってるか怖い。みんなの前に。多分真っ暗やった。みんなのケツしか映ってなかった。そうやろ、そうやろ。なんか、ペティを。